猫と犬の5つの違い。猫と犬は同じペットですが、飼い方は全く違います。決定的な5つの違いをチェックしましょう。1、散歩。犬は必要。猫は家の中で OK。2、生活空間。犬は平面。猫は上下運動ができる高さが必要。キャットタワーは必須です。3、しつけ。犬は可能。猫は難しい。叱るより環境を整えるのが近道です。4、匂い。犬は体臭あり。猫は体臭はほぼなし。ただし、排泄物は強烈です。5、接し方。犬は飼い主をリーダーとして慕う習従関係。猫は飼い主を対等な関係だと認識しています。それぞれの個性を理解し、ストレスなく過ごせるようにしよう。